全然強制って感じないやん。喜んでるやん、本人もな。働き手を増やして対応するため、希望する人が70歳まで定年を延ばすことなどを企業に努力義務として課す方針が示されました。さらに、経営が厳しい実行銀行や乗り合いバスを対象に、独占禁止法の特例法を定め、統合しやすくするよう。分からへん、自分からやったら食べへんのに。沖縄県浦添市にある中学校に落下したゴムの切れ端のようなものについて、アメリカ海兵隊はアメリカ軍機の部品であると認めました。すごい食べた。